นี่เทสเยอชอดาวตันทอในตัดต่อกูนะในจอกูต้องการภาษาญี่ปุ่นเตาเปล่าลูกทีนั่นแหละกูเราตื่นไม่ได้เป็นลงเช่ตรงนี้จ่าเนอะตัวเกิดตัวเปล่าลีน้อยเน้นลงเช่ตรงนี้จ่าแต่ผมลงกูตรงนี้สิงคาเซียเลยเน้นลงเช่ตรงจ่านะอัสตาลาเร็วโคนันเดสいけ花を習ったんですが、いい先生を紹介していただけませんかเพื่อน渡辺さん米さんは時々大阪弁を使いますね。大阪に住んでいたんですか15歳まで大阪に住んでいました。了解。面白いデザインの靴ですね。どこで買ったんですか江戸安とリアで買いました。スペンの靴です。日本っぽいね。どうして遅れたんですかバスが来なかったん。日本っぽい買ったんです。よく、カラオケに行きませんか行きますかいえ、あまり行きません。カラオケは好きじゃないんです。日本語でレポートを書いたんですが、ちょっと見ていただけませんかいいですよ。いいです。国会児童を見学したんですが、どうしたら